農林水産業、食品産業に携わる経営者、従事者、家族など関係者が日々幸せであること、若者が未来を託せる職場であることは、職場が安全で毎日事故なく無事に仕事を終えられることが大前提です。何よりも安全や命を最優先させるために、現場で取り組んでほしいことを具体的にまとめたのが、農林水産業、食品産業の作業安全のための規範、そして取り組み状況を点検できるチェックシートです。この映像では、より作業安全に取り組みやすいよう自己事例と対策として紹介します。皆さんも作業安全のための規範チェックシートを活用して、日々の作業を再点検してみましょう。まさかこんなことになるなんて思っていませんでした。排水溝の上は滑りやすいので、いつも気をつけていたんです。両手が塞がっていて足元がよく見えていなかったんですけど、排水溝をまたぐことだけは頭の中にあって、よいしょっと、食品産業で最も多い事故がこうした転倒です。皆さんの職場でも安全のための規範を遵守すれば、こうした事故を防ぐことができるかもしれません。実際に必要な対策と取り組みを見てみましょう。まず事故を防ぐためには、現場にどのような危険があるのか把握し、改善していくことが大切です。清掃の際などにスライス板を取り外すときは、刃先に注意する必要があります。刃の種類によっては安全カバーが用意されているものもありますので、きちんと装着した状態で移動させましょう。危ないと認識されている場所では、その周辺にも思わぬ危険が潜んでいることがあります。野菜くずなどを踏んでしまうと滑りやすいので、床に落ちていることに気づいたらそのままにせず、速やかに取り除きましょう。清掃中は排水口を開けたままにしていることもありますので、つまずかないよう注意しましょう。床の劣化、塗装の剥がれなども転倒の原因となりますので、補修するまでの間、注意喚起するようにしましょう。そして周囲の様子をしっかり確認して慎重に行動しましょう。作業するときは安全に配慮したものを正しく着用することも大切です。長靴の靴底がすり減ると滑り止め効果が弱くなり、事故につながりやすくなりますので、問題ないか定期的にチェックしましょう。溝が少なくなってきたり、スリップサインが現れたら速やかに交換しましょう。作業安全確保のために、安全対策にかかる意識共有の場を作ることも大切です。作業内容や作業計画、事故の発生傾向など具体的な対策を伝え、情報を共有しましょう。また従事者から安全対策に関する提案をしてもらうことも効果的です。
自分ごととして捉えてもらうことで関心が高まり、提案を採用することで従事者のモチベーション向上にもつながります。これまでに起きた事故や、事故には至らなかったけれどヒヤリとした、ハッとしたなどの危険な事例を分析することも必要です。こうした事例は危険な要因を把握し、対策を講じるための貴重な情報となりますので、しっかりと再発防止へ役立てていきましょう。そして事故防止に向け、具体的な目標を設定しましょう。従事者全員で共有し、常に目標を意識して行動することが大切です。自分の年を考えた上でもっと慎重に行動すべきでした。まもなく料理出ます。はい、かしこまりました。まだまだ元気にやれる自信はあったんですよ。ボールお願いします。はい、よ。でも思っていたより体力が落ちていたというか、注意力も散漫になっていたみたいで。安全対策というとルールを守ることだけを考えがちですが、身体・精神ともに健康でなければ作業事故も発生しやすくなります。皆さんの職場でも安全のための規範を遵守すれば、こうした事故を防ぐことができるかもしれません。実際に必要な対策と取り組みを見てみましょう。まず日頃から整理・整頓・清潔・清掃に努めましょう。ゴミ箱やワゴンなど、その時々で置き場所が変わるものなどがあると、思わぬ場所でつまずく原因となるので気をつけましょう。整理整頓によって作業スペースや動線が確保できると、運搬がスムーズに行えるようになり、接触事故が減りますので、転倒などを防ぐことにもつながります。高齢者にとって働きやすい環境づくりをすることも大切です。重いものは無理せず何回かに分けて運んでもらうなど、作業負荷が軽くなるよう配慮しましょう。厨房には鍋やフライパンをはじめ、フライヤーなど高温になるものがたくさんありますので、高齢者の目にも留まるように大きな文字ではっきりと分かりやすく注意喚起するようにしましょう。また作業中には疲労が蓄積しないように、定期的に休憩を取るよう心がけましょう。夏は熱中症に気をつけ、十分な水分・塩分を摂取しましょう。冬は寒さで体がこわばり、作業ミスにつながることもありますので、体を温めるなどしっかりと対策を行いましょう。作業事故を未然に防ぐには、従事者が心身ともに健康であることも大切です。朝礼の際には健康確認を行うとともに、体調不良を感じた時にも申し出しやすい環境づくりをしておきましょう。そして従事者が安全に働けるように、従事者の経験値や当日の体調などを考慮して適切な作業分担を行うようにしましょう。また研修・教育を受ける機会を計画的に設けましょう。
作業上のリスクや正しい作業手順を十分に理解し、身につけてもらうことが大切です。飲食の現場では高齢者や外国人従事者も多いため、視覚的なものや母国語などを用いて内容を伝えていく必要があります。さまざまな場所で研修などが実施されていますので、積極的に活用すると良いでしょう。あの時、正しい作業方法を守っていれば、パン生地を伸ばす機械のローラーを掃除するのは結構大変なんです。だから安全装置が働かないようにしました。ローラーを動かしたままタオルを当てるとすぐ綺麗になるんですよ。ちょっと危ないかなとは思ってましたけど。このように安全に対する意識が低いまま作業を続けていると、いつか事故を起こしてしまいかねません。皆さんの職場でも安全のための規範を遵守すれば、こうした事故を防ぐことができるかもしれません。実際に必要な対策と取り組みを見てみましょう。ローラーなどがある機械を誤った方法で使用すると、事故につながる恐れがあります。こっちの方が楽だから、慣れた作業だから自分だけは大丈夫などといった考えは捨てて、まずは操作マニュアルや技術テキストなどで正しい清掃作業の手順を学んでおくことが必要です。安全のために機械が完全に停止しているのを確認してから掃除を始めることを徹底してください。万一の時のために緊急時の停止方法についても把握しておきましょう。安全な作業手順、作業動作、正しい使用方法についての作業手順書を作成し、すべての従事者に周知、徹底、教育した上で常に確認できる状態にしておくことが大切です。日頃から機械の点検、整備、保管を適切に行い、安全性を確保しておくことも大切です。そして、作業前には必ず各部の点検を行いましょう。また、機械や設備などを導入・更新する際には、清掃モードを搭載したものなど、可能な限り安全に配慮したものを選択しましょう。数人で作業を行う場合は、お互いの状況を把握したり、声を掛け合ったりするなど、周囲の様子に気を配りながら進めましょう。安全に作業を行うためには、適切な技能や資格を持った者に作業をさせることも重要です。必要に応じて、技能講習や資格取得を推進することで、作業の幅や理解を広げることにもつながります。作業事故防止の取り組みを進めるためには、安全対策の責任者や担当者を決めることも有効です。知識・経験のある者が旗振り役となることで、取り組みが円滑に進みます。そして、現在の安全水準を把握するために、労働安全衛生マネジメントシステムの導入や、第三者のチェックを受けることも検討してみましょう。客観的に改善点を知ることができますので、作業安全のルール作りや改善を進めていく上で効果的です。その他の安全対策への取り組みとして、燃料や薬剤など危険性や有害性のあるものは専用の場所に適切に保管し、必ず鍵をかけるようにしましょう。作業安全に関連して
さまざまなことが法令で定められていますので、関係法令を遵守しましょう。法令による義務付けがされていない取り組みについても、規範で定める項目について可能な限り実施しましょう。そしてこれまで実施した作業安全対策は必ず記録し、情報共有して活用していきましょう。しかし安全対策を十分に行っていても事故が起こる可能性があります。そのため労災保険などの経済的な保障の備えは重要です。必要に応じて労災保険の特別加入制度や共済、任意保険などに加入しましょう。また事故が発生した場合の対応についてあらかじめ手順を明確にしておきましょう。そして作業者が休業した場合に備え、普段から業務のシェアを進めたり、事業継続が可能となるように検討をしておきましょう。皆さんも日々の安全への取り組みを個別規範のチェックシートを活用して点検してみましょう。安全対策を自分ごととして捉え、何よりも安全と人命が最優先であることを忘れないでください。